こんにちは、チャチャマルのジャズカフェにようこそ。はい、本日は、キャッチというところで、ビバッパのね、よくやる技というかね、よく皆様、やっている技に焦点を当てて紹介したいと思うんですが、それの前にですね、ご報告がございます。皆様ですね、登録者がなんと100人来ました。100人ね、100人です。他の皆様ね、他の YouTube やってる皆様からすると100人なんていうのはですね、本当にですね、小さい数ではございますが、私ですね、まあ一応、ですね、小さな目標、1個達成いたしまして、こんなにもですね、ビバップ、に関するですね、チャンネルがですね、見てくれる方がいるのだと思うとですね、本当にありがたい限りでございます。これからもですね、私、精進してまいりますのでですね、皆様、チャンネル登録している方はですね、ぜひですね、見ていただいて、ご参考に、ダンスをやっていただけたらと思います。さあ、それではですね、本日もキャッチ、ね、早速行ってみましょう。キャッチでございます。キャッチというところでですね、皆様結構ビバッパないしはですね、ビバッパをこう見てる方にとってはですね、結構馴染みがある動きだと思います。ちょっとやってみますね。こんな感じですね。こうやってスイングしてきて、ね、足を交差させるこの動き、キャッチと言います。反対もちょっといってみましょうか。いきます。ポッ、キャッチ、これキャッチって言いますね。足交差させて止まる、この動きを、基本的にはこうキャッチというそうです。さあ、このキャッチ、ですね、ちょっとですね、練習してみたい、こんな感じで、練習してみたいと思います。まずは足をキックして、ね、キャッチ、このキックした方向、ね、キックした場所に移動します。キャッチ、ね、うん、キャッチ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 、こんな感じですね。そのキャッチができたら、次はですね、スライドしてってキャッチです。さあ、そのスライドしてってキャッチでも、2タイプちょっとありますので、今からちょっとやってみたいと思います。いきますよ。スイングして、下からキャッチ。ね。スイングして、下からキャッチ。スイングして、下からキャッチ。スイングして、下からキャッチ。こうなってます。さあ、それからですね、あともう一つ。上からね、スイングしてキャッチ。スイングというか、スライドして、ジャンプしてキャッチという方法もあります。こんな感じですね。飛んでキャッチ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 。こんな形でございます。それからもう一つですね。キック、ね。もう一回上にキックして、キャッチ。ね。キックしてキャッチ。キックしてキャッチ。キックしてキャッチ、キックしてキャッチ、こういうキャッチの仕方もあると思いますね。なのでちょっとね、いろいろなキャッチの仕方ねありますので、それでは早速ですね、音楽に合わせてやってみます。
Be a clown, be a clown. All the world loves a clown. Act the fool, play the cap, and you'll always have the last laugh. Wear the cap and the bells, and you'll reign with all the great swells. If you become a doctor, folks will face you with dread. If you become a dentist, they'll be glad when you're dead. You'll get a bigger hand if you can fall on your head. Be a clown, be a clown, be a clown. さあ、というわけでですね、キャッチいかがでしたでしょうか。皆様結構よくやってると思います。ね、気づかずにこうスイングしてキャッチみたいなね。まあ、どうってことはないんです。結構簡単だしね、別にそれに耐え、まあこういうのもまあ一つね、ジャズっぽいことの一つなんだとね認識していただいてね、ビフォーを踊っていただけたらと思います。はい、というわけでですね、本当に100名の皆様ですね、ありがとうございますね。あんまりですね、いろんなことを配信しているわけではございませんけれども、はい、ぜひぜひですね、まあ参考にして、ビバップちょっとね、楽しそうだなみたいな、やってみようかなみたいな思ったらですね、ぜひですね、まあ、現場来ていただいて、まあ、現場来ていただいてというあれですかね、今はね現場なんてものはですねちょっと今あってないようなものでございますけれども、まあいろいろですね、時が経たらね、ぜひ足を運んでいただきたいと思います。さあ、それではですね、ちゃちゃまるのアフタートークもこれで終わりにいたしたいと思います。また次回もよろしくお願いします。